オリバー・ルカーニュスの淡水魚の世界へようこそ。ここ最近アフリカの映像を紹介していなかったので、本日はアフリカのレアなシクリッドを現地の美しい水景とともにお届けします。2022年に命名されたばかりのクテノクロミススカタブラは青みがかった美しい魚です。この魚はチェンカスプリングと呼ばれる小さな流れの上流にのみ生息し、飼育するのは非常に困難です。下流のジペコには姉妹種が生息します。クテノクロミスは現在2種のみが確認されていますが、キリマンジャロの北部のツアポ川にもう1種いるという情報があります。同じ生息地にはナマズの仲間のアフリカンクララや数種の鯉の仲間がいるだけです。チェンカスプリングはタンザニアのキリマンジャロ北部に位置します。テニスコートよりも小さな水深3メートルほどの泉です。水がすごい勢いで湧き出ているため、流れに逆らって泳ぐのは困難です。泉の水はキクレトワという小川を流れてニュンバヤムング貯水池に流れ込みます。ハプロクロミスの生息地の情報がネット上にあまりないので、ビデオを作ることにしました。情報を提供してくれたハンス・バン・ホイスデンに感謝します。この生息地の少し北東にあるチャラコに生息するオレオクロミスやハプロクロミスを紹介した美しい水中映像のビデオもあります。リンクに詳細を貼っています。クテノクロミススカタブラはラテン語で泉を意味します。ここの泉は驚くほど澄んでおり、木の根が張り出したところから泉にアクセスできるので、地元の人たちは時折泳ぎにやってきます。水深は急に深くなり、いくつかの巨岩が魚の餌になる藻類に覆われて横たわっており、若いシクリッドやガラがそれを食べています。クテノクロミスのメスはグレーがかった茶色に縦縞模様です。その他大勢のオスが一様にグレーっぽいのに対して、強いオスはタンガニカ湖のボフタルモティラピアを彷彿させる美しさです。尻びれには一つか二つの卵模様があり、胸びれの付け根は濃い朱色で、尻尾の一部は薄い朱色です。繁殖期のオスは石に沿って大きな穴を掘ります。穴は丸くなく、石に沿ってアーチ型です。小さな魚に釣り合わないほど大きな縄張りを作り、大きな巣を守り、縄張りの上の方を泳ぐたくさんのメスに求愛をしています。縄張りの石を動かすと違う様子を感じて、よりたくさんの魚がやってきます。またここがどれくらい流れが強いのかも映像から見て取れます。石を動かしたことで何匹かのオスが縄張りを脅かしに来たので、縄張りの主は侵入者を追い出さねばなりません。メスや若いオスも餌がないかやってきました。興味深いのは、口に卵を持っているメスや子育てをしているメスは20から30匹の群れになって、岸辺に近い浅瀬の大きな石の間に生息しています。シクリッドがたくさん見れるのは、泉の木陰で時折日が差し込むあたりです。縄張りを持つオスはそこの方に生息します。この泉の水はアルカリ性で、水温は28度ほど。この魚を水槽で飼育した人を何人か知っていますが、結果は芳しくありませんでした。この泉は相当レベルの硝酸塩を含有しており、水質を水槽で再現するのは困難です。許可を得て、両手に乗るくらいのクテノクロミスを持ち帰り飼育してみました。2016年のことです。彼らはゆっくりと成長して青く発色しましたが、繁殖には至りませんでした。こうしたレアな魚の生息地が心ない人間によって脅かされないことを祈ります。本日の映像をお楽しみいただけましたか？チャンネル登録をよろしくお願いします。